今日はね、半年ぶりの焚き火なんだよね。おっとフェザーをね、うまく作れるかどうかで焚き火がうまくできるかが決まるんだよね。薄く作ることができればいいんだけどね。焚き火の前でさ、こうやってパン切ってるとなんか落ち着くよね。いきなりね、バター入れちゃうと焦げちゃうんで、オリーブオイルで伸ばしてガーリックオイルを作ります。たくさん作って半分はパンに塗って、残りの半分で、牡蠣を炒めます。
バターと磯の香りでたまんないね。よし、できた。さあ、じゃあこれをね、パンにのせちゃおう。うわ、うまそうだな。あ、結構いけるじゃんこれ。よし、完成だ。さあ、じゃあまずはね、トマトからいただいてみようかな。オリーブオイル乗っけてうまそうだね。うまい。このニンニクが微妙に効いててうまいな。ビーフシチューはどうかな。インスタントなんだけどね。これめちゃめちゃうまい。何これ、どこが出してんのこれ。アマノフーズコクとうまみのビーフシチュー。へえ、ちょっとね、絵とはだいぶかけ離れてるけど味はうまいね。さあ本題の、そしたらかきいっちゃいましょうかね。この塩振ってあるしね。いただきます。うまそう。うまっ。これならキャンプ場で牡蠣食えるわ。バターで炒めたのがいいんだな。どうしてもね、キャンプ場には生ものを持ってくの勇気いるからね、これからの時期ね。アマノフーズってね、よく味噌汁とかいろんなスープとか出してるけどね。うまい。へえ。でもこれにはかなわないよね。これ最高だよ。これ見て、これ缶詰の牡蠣なんだよ、燻製してある。たまらん。ね、トマトのさっぱりした美味しさと牡蠣の濃厚な味ね、塩バター、これ最高だよ、この組み合わせ。うまい。うまいな。最後にね、甘いココアで締めて最高なランチになったな今日は。